入れて。皆さんこんにちは。動物病院動物看護師の朝倉舞香と申します。このワンちゃんは当院で飼っているペンキューの朝丸くんと言います。今日このビデオではですね、歯磨きの方法や歯磨きをワンちゃんたちが好きになってもらうための方法をお話しさせていただこうと思っております。どうぞよろしくお願いします。